普通選挙法によって国民は広く政治に参加できるようになりました。その結果、政治家は一握りの有力者だけでなく、たくさんの人に支持を訴えなければならず、政治にお金がかかるようになって、金権腐敗が進みました。また威勢のいい好戦的な論調にするほど新聞は売れ、売れるとますます新聞は無責任に戦争を煽り、世論は戦争一色になって、慎重論を唱える政治家は落選し、多くの政治家は内心まずいと思いながら、落選したくないばかりに世論に迎合して、負けると分かっている戦争に突入していったのです。政治に民意を反映させるのはもうやめましょう。うちで寝ていろ。